こんばんは。春風旅行者の佐藤でございます。今回はですね、ベネチアですね、イタリアのベネチアカーニバルをご紹介したいと思います。このベネチアカーニバルというのはですね、まさに今行われておりまして、昨日ですね、本日は2月の16日なので、昨日2月の15日がグランドオープン、そして25日まで続きます。でですね、このベネチアのカーニバルは最終日は火曜日と必ず決まっているんですね。で実際には2月の8日とか9日からですね、プレオープンしているんですけれども、一番盛り上がってくるのはグランドオープンが行われる2月の15日からなんですね。でですね、そのあたりになりますとですね、こう皆様ですね、思い思いのこう仮面や、それから中世の時期の衣装をお付けになられてですね、そのベネチア人、ほとんどメインとしてはサンマルコ広場なんですけれども、いろんなベネチアのところをこう歩かれるわけですね。いろんなこう結果の仮装をされてですね、仮面をつけられて、ちょっと見るとこう怖いような感じもするんですけれども、ただでも元々はですね、ベネチアおよびその近隣に住んでいる陽気なイタリア人の方々ですので、ちょっと声をかけるとですね、こうやってすぐ集まってくださって一緒に写真を撮ってくださるんですね。先ほど1人とかお二人とかで歩いてらっしゃる方もみんなそうです。実は方々もですね、写真撮ってほしいなと思いながら集まっているんですよね。でこう写真を撮りますよね。そしたらその撮った写真を自分にも送ってっていうことでですね、メール交換したり LINE 交換したり Facebook 交換したりっていう、そこでですね、また新たなこうつながりといいますか、そういったものがこう生まれたりするわけなんですよ。とっても楽しいイベントなんですね。でですね、このイベントというのはもともとは11世紀とか12世紀に、何かのお祝いをもとに始まったものっていうふうに言われているんですね。ところがですね、ベネチア共和国が、終焉を迎えるわけですね。ベネチア共和国が消滅してしまうんですけれども、その消滅とともにこのカーニバルも一旦止まるわけですね。でなぜベネチア共和国が消滅したのか、中世のですね、五大海洋国家の一つとして強大な力と強大な資金力を誇ったベネチア国家なんですけれども、消滅してしまったというよりはですね、つまりそのイタリア統一の中に入ったんですね。でそのために国家としてはなくなるんですけれども、都市としてベネチアという都市としてイタリアの統一に加わると。でその後ですね、20世紀の半ばに、イベントとしてこのベネチアのカーニバルが復活を遂げるわけです。でですね、このカーニバルの舞台っていうのはやっぱりサンマルコ広場なんですね。一番広い場所でもありますし、ベネチアの玄関口、そしてどなたでも分かる場所ということもありますので、やはりサンマルコ広場を中心としてそのカーニバル、いろんな方がここにこう集まるわけですね。でですね、これがそのベネチアのカーニバルの時のサンマルコ広場の状況なんですけれども、ベネチアの状態からしてみますとですね、ものすごい混んでる状況になるわけです。で後ろにあるですね、このちょっと灰色がかったような建物はもともとある建物なんですけども、その前に茶色っぽいようなものが建物があると思うんですけども、これはですね、特設ステージのための、大道具というか、張りごとみたいなものなんですけれどもね。でサンマルコ広場にはですね、このベネチアカーニバルの期間中ですね、いわゆるその特設ステージが設けられて、メインはオペラなんですけれども、それ以外にもいろんなパフォーマンスがあったりですね、もしくはその広場でですね、その仮面をつけたパレード、方々のいろんな方々のパレードが行われたりとかですね、もう本当に毎日が本当にこうあれやこれやで楽しいイベントがこう繰り広げられていくわけです。でですね、本日2月の16日、この日ですね、ベネチアのカーニバルの中での、メインの出し物の一つであります、The Flight of the Angel、 つまり天使の飛翔というのが、そういうアトラクションが、アトラクションというかイベントですね、それが行われるんですけれども、それがですね、こちらなんですね。こちらですね、天使の方ですね、これ。天使の服装をした方ではないですね。天使の方がですね、一応クレーンでロープを吊り下げられてですね、こちらのこのサンマルコ広場のサンマルコ寺院の鐘楼ですね、ここの上からですね、こう飛び立つわけですね。そして下々にいる人間をですね、見渡しながら、このサンマルコ広場をぐるっとこう何回か回られて、そして、サンマルコ広場にいる人間界に降り立つというイベントがあるわけです。でこのイベントが行われるのがですね、本日2月の16日のイタリア時間のお昼の12時から13時ぐらいなんですね。ですので、今ベネチアにいらっしゃる方は、その時間までにサンマルコ広場に行けば相当混んでると思いますけれども、この天使の飛翔をご覧いただくことができると思います。でですね、この仮面、そのベネチアのカーニバルにですね、参加される方は、
ほとんどの方はまあイタリアの方で、ベネチア、もしくはベネチア近郊にお住まいの方なんですけれども、まあ、日本からもですね、これご参加できるんですね。まあ、どなたでも自由に、その仮面と、それから衣装をつけてですね、参加することができます。ですから、現地で、例えば仮面やですね、衣装をレンタルですね、まあよく知ってる人からですね、佐藤は仮面はいらないなとかって、よく何のことかよく分からないけど言われるんですけれど、まあ、そういったものを現地でお借りになることもできますし、ちょっと事前に予約が必要ですけどね。それから日本からですね、こう仮面を作るご趣味の方とかいらっしゃいますし、衣装を作るご趣味の方でもいらっしゃいますので、まあ、そういった方がですね、そういったものをご自身で持ち込んで、そしてもうここぞとばかりにですね、晴れ舞台のサンマルコ広場でこうみんなにこう見せて練り歩くというようなお客様もいらっしゃいます。でですね、仮面はですね、全部の仮面ではなくて、例えば目から上だけの仮面にしてですね、その後そのフェイスペインティングというのがここに書いてあるんですけれども、サンマルコ広場はもちろんですけれども、まあ人が集まるような大きな広場みたいなところだとですね、だいたいフェイスペインティングやってくれるようにこう特設のデスクとかが出ているんですね。まあ、もちろん有料なんですけれども、ですからそういったところでですね、フェイスペインティングだけをしてもらう。もしくはですね、上は目のところは仮面で、それから目から下ですね、鼻とか口とか頬のところをフェイスペインティングしてもらうっていうですね、そういう楽しみ方もあるわけですね。で、毎日やってますので、毎日いろんなところでいろんな違うフェイスペインティングをしてもらって、それをまた写真に撮るとインスタ映えしますね、映えるわけですよね。まあ、そういった楽しみもあるわけです。でですね、サンマルコ広場はですね、まあ、ベネチアカーニバルの中心になりますので、まあ、夜も夜でこういうふうな感じなんですね。その特設ステージでまた昼の出し物とはまた別違ったですね、まあ、夜の出し物、オペラ、それからその他のパフォーマンスが行われますので、まあ、夜もですね、いろんな楽しみが、まあ、たくさんある。それがベネチアカーニバルなんですね。で、いつもに比べますと、多くの人がいらっしゃいますので、まあ、お子様連れのお客様はですね、お子様の手をしっかり握って離さないようにしてください。そして、スリも、それから置き引きもたくさん来ますので、これはもうヨーロッパで当たり前ですから、ご自身のお荷物はご自身で、まあ、管理されると。でですね、まあ、貴重品などはね、できるだけ、まあ、ホテルの金庫とかですね、セーフティーボックスとかそういったところに、まあ、預けられていらっしゃるのがよろしいかなというふうに思います。今回はですね、今まさに行われているベネチアのカーニバルですね、この仮面をつけて、そして衣装をつけてですね、まあ、イタリア人の方が、まあ、その懲り見よがしに練り歩くわけですけれども、僕はどなたでも参加できるので、自分の衣装、自分の仮面を持っていかれる方、それから現地でレンタルされる方、フェイスペインティングされる方、私のように仮面がいらない方、まあ、いろんな方がですね、いろんな楽しみをされるのがこのベネチアカーニバル。そして最終日、2月の25日は、もう夜、夕方ぐらいになりますとですね、もうリアルト橋という一番大きな橋があるんですけども、この辺りですね、花火がどんどん打ち上がってですね、とても盛大な感じがいたします。ですからですね、この週末にご出発されても、その次の25日の火曜日までは十分間に合います。まあ、ホテルはちょっとお部屋が少ないかもしれませんけれども、その辺りはなんとかできると思いますので、今からでも行ってみようかなと思う方はですね、ぜひ私ども宛に、まあ、メールやお電話でご連絡いただければ、より素敵なベネチアの旅ですね、まあ、それ以外にもあとローマ行ったりフィレンツェ行ったりいろいろご提案できると思いますので、ベネチアカーニバル行ってみようかなと思われた方はですね、来年まで待ってもいいですし、今からでも大丈夫です。それではチャンネル登録をお願いいたします。ありがとうございました。